い、皆さんこんにちは。アムールチャンネルです。アムールチャンネルは宇宙から地球に移住してきた皆様の3次元の世界がより良くなるようにということで、各界のレジェンドをお迎えしてお送りしておりますが、今日は私の方からお願いしてですね、まあ、先生にまたまたお時間をいただきました。こちらこそよろしくお願いします。ありがとうございます。とんでもないです。なんか多分、1年以上前になりますかね、マーコ先生に、アロマのことを教えていただく、番組を撮らせていただいて、知らないことばっかりだったんですよね、私自体が。例えば、アロマは日本ではあんまりこう、なんていうの、嗜好品みたいな。そう、ね、雑貨扱いで、うん、ですけど、やっぱり海外では治療として、医療の、一つとして、保険が効く国もあるし、保険は効かないけれども、もう病院の病棟にセラピストさんが入って、で、特に週末医療病棟とか、そういうところに入って、ケアをするという場合すごい多いです。ねえ、多分、うちの番組見てる方もアロマイコール、こうね、趣味の域っていうか、楽しむっていうか、そういう私も知らなかったので、リラックス効果とかも、はい、こうなんかほら、ただ単にこうリラックス効果って書いてあると。ほら、例えば植木が置いてあってもリラックス効果とか言うから、同じ域かと思ったら、もう全然ね、レベルの違う、本当に、お薬を使わない、治療としての効果ですもんね。そうですね。海外では、やっぱり保険が効かないお医者さんに行くと、自費っていうところがすごく多いので、ご家庭の中でお薬代わりになるツールをたくさんいろいろと皆さん試行錯誤して、こう保管してるんですよね。その中で、エッセンシャルオイル、アロマというものを取り入れてるご家庭がすごく多いんですよね。でなぜかというと、日本と違って雑貨扱いになってない国がほとんどで、買うのに、こう、なんだろう、お土産を売ってるようなところとか、雑貨を売ってるようなところでは基本的に置いてないんですよ。ヨーロッパの方は特に、処方箋を持って行って、調合してもらって、それを使うっていうことがほとんどなので、日本でその知識で、例えばお店に行って安易に買ってしまって同じ使い方をしてしまうとすごいトラブルが多いので、気をつけなきゃいけないですね。なんか多分前回の番組で、日本で売ってるアロマは雑貨だから、まあそもそもその体にいいか悪いかっていう問題もあるんだよなんて話とかも多分教えていただいたと思うんですけど、まあなんかアロマって聞いただけで全部一色単に、なっちゃいますよね、私なんか同じだと思ってたから、アロマって中身違うのみたいな。そうですね、違うんですよね。例えばオレンジなんとかとかレモンなんとかとかって書いてあると、みんな一緒だと思う。素人はみんな一緒だと思うし、匂い嗅いでも大して差が分かんないから、そうですね、こう微妙な差であったりとか、カビカビなんかね、分かんないですよね。分かんないじゃないですか、で、ショップに行くとほとんどテイスター用って何回も開け閉めしてるから、もう香りが全く違うものになっちゃってるので、かといって新品を嗅がせてくださいっていうことはちょっとできないから、事前に自分で知識を持って選ぶってことがすごく大事なんですよね。で、日本で売られてるものが全てダメっていうのではなくて、海外から、輸入して、小売りしてるサロンさんとかもあるんですよね。そういうところの中にはすごく素晴らしいアロマを扱っているところもありますし、ただ自分の経験値として普通にデパートさんとかショップに置いてあるアロマでこれはいいなっていうのは正直一社もなかったんですよね。で、それぞれの捉え方だと思うので、それが良ければ、ね、それを使っていいと思うんですけれども、でも匂いって結構ほら悪い影響もあるなと思うのが、デパートとか行って、一回って化粧品じゃないですか、大体。私、あそこ頭痛くなるんですよ。なんであれ、なんで一階にあるか知ってました？私、この間テレビ見てて、匂いが外に出るように。そう。開け閉めが多いところに、なんか店舗を置くことで、香りが外に逃げるから、やっぱり他のフロアに置けないんですって。一階の、で、そのほら、
石鹸とか、うん、ちょっと高級な石鹸とか、うん、あと香水系とか、うん、あと化粧品屋さんが大体多いじゃないですか。うん、で、ブランドで物はね、うん、一見華やかなんだけど、うん、私ね、一階にいるとね、うん、頭が痛くなるか、お腹が痛くなる。あ、わかる。わかる。お腹痛くなるとすごいよくわかる。そう。なんか刺激されちゃって。うんうん、だけど、こういうほら、マーコ先生のところで嗅がしてもらったアロマは、うんうん、結構、嗅いでられた。ほら、直接嗅ぐっていうか、化粧品のね、遠巻きに嗅ぐのと違って、こう、原液を直接嗅いでも、全然こう、刺激的じゃないっていうか、基本的に自然界のお花とか草花って、すごくもう、愛に満ちてるし、そして平和だし、公平だし、調和っていうエネルギーを持ってるので、それがボトルに入った時には、それと同じ感覚を嗅いだ瞬間に得られるはずなのに、ちょっとなんか嫌だなとか、ざわつくとか、ちょっとこう嗅いだ瞬間に、えってなっちゃうんだったらば、シンプルに、あ、これ私に合わないんだなっていうふうに、やめればいいんですよね。だけど余分な知識があるから、そんなわけないラベンダーはすごいリラックス効果があって、痛みが取れてってなっちゃうと、あ、これはちょっと香りはこれでも使うことに意味があるんだって。使っちゃってすごくトラブルになる方が多いので、もう自分の感覚ってすごく大事にされた方が、どんなに有名なメーカーであったりとか、どんなに素晴らしい先生が話していたとしても、自分に合わないと思ったら使わないっていう選択はすごい大事だと思うんですよね。なるほど。だいたいそもそもさ、アロマってあちこちと言ってるけど、その仕入れてる人がアロマに詳しいかどうかも分からないからね。日本が一番世界の中でアロマのメーカーさん多いと思う。何百社って、それも意外で、すごい不思議な国なんですよね。なのに、なのに適当言ってる。なんだろう、雑貨扱いで認可を取るから、別に飲むっていう前提じゃないし、塗るっていう前提じゃないから、そこまでこだわらないんですよね。だってほら、なんだっけ、柔軟剤、あれも入ってたりするじゃないですか。あれですごい今、香りの害って言って、香害っていうのが表に出ないだけですごくたくさん、もう隣にその柔軟剤、香り付きのを使ってる人が電車で隣に座っただけで、やっぱりアレルギー症状を起こすお子さんとか大人も増えてるんですよね。あ、なんかね、小学校で手紙が配布されたりとかしてるところもあって、お家の柔軟剤にちょっと気をつけてくださいとか、アレルギーの子がいる。ねえ、ね、そうですよね。そう、まあ確かにちょっと匂いがきついのも多いし、あ、実はほら先月マーコ先生たちが天山村でツアーをしてくださって、はい、で我々の車で村内をね、あちこち回ったんですけど、マーコ先生がね、アロマをね、車の中でシュッシュッシュッシュしてくれるんですよ。そうね、あれ本当に、なんていうの、場が変わるっていう、エネルギーが ねそうなんですよ。すごい良かった、ちょうどね、佐田さんが運転をしてくださったりとか、やっぱりその目的地に着くまでにグラウンディングをね、しっかりしてもらったりとか、ちょっとエネルギーをクリアリングしてもらうのにアロマってすごく役に立つので、ほんとシュッシュってやるだけですごくいいんですよね。その時に、ね、使ったのが多分これだと思うんですよね。来年本格的に協会で売り出す、まあ、販売するものなんですけども、ちょっと今日使ってみてください。まだシールをね、まだ貼ってないで、ここにすごい高いお湯が入ってるんですよ。波動も高いんだけども、価格的になんと30滴で2万円するオイルが入ってるの。30滴だから1滴も500円とかしちゃうのが入ってるんですけど、でもその精油ってこう持ってるだけでグッと波動が、お世話になってる某先生にもご確認いただいて、すごくこれ波動が上がるということで、作ったんですけどもね。で、これを自分のオーラにこう、じゃ例えばあやちゃんのオーラにこうやってかけるんですね。で、私もって。おお。そうすると瞬時にクリアリングが、オーラのクリアリングができたり。山道歩いてる時にシュッシュって飛べる。プロテクションもできるし、なんか疲れが、ほらちょっと、ほら歩く距離が、ね、多かったから、ちょっとなんかみんなでちょっと疲れたねみたいな時に先生がシュッシュッシュッとやってくれると気分が変わる。いいですよね。うん、すごいいい匂い。で、ここに4種類の精油がね、本物の精油が入ってるんですよ。要は合成じゃない、本当にピュアな、なんていうのかな、サトルアロマといってすごい高い周波数を持つ独特の精油たちがいるんですよね。その子たちをブレンドしてあるので、それぞれ役割分担が決まってる精油がこう一緒にこう共同作業に入るんですよ。へー。グランディングが得意な子とプロテクションが得意な子と、あと女性性と男性性の
統合が得意なことが全部入ってるんですよ、うん、それを使っていただいたのがテームラの車の時だったんですよね、うん、そうそうそう、めっちゃいいね。そう、書けないのが残念ね、画面の向こうの皆様、うん、めっちゃ何とも言えないね、この爽やかだけど、うん、奥深いみたいな、そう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 、なんかこう包まれる感じの、そうですね、トゲがないっていうか、でこれずっと実は販売できなくて、うん、この中に入ってるホワイトファーっていうオイルがあるんですけどね、これどこのメーカーさんでも売ってるんですけども、うん、ここに入れてあるメーカーのホワイトファーがとにかく周波数が高いんですよ。なんだけどもう最後の一歩なの、もう売ってないんですよ。もう何年も前からもう売り出さなくなっちゃって、ようやくちょっと今日ご好意で1本。ちょっとホワイトファーっていうのは、うん、もみの木なんですよね。そうそう。で、もみの木って古代は、こう動物たちとかがね、夜ほら、真っ暗になると、なんだろう、敵が来たりするじゃないですか。で、自分の身を守るために、もみの木の下にみんな集まるんですよ。へー。そうすると、プロテクトしてくれるの、もみの木が。へー。だからこう、プロテクションに使うんですけどね。それが入ってるんですよね。そのもみの木から取ったホワイトファーっていうのが、もうこの中に入ってるメーカーのものは出してないので、今や半分ぐらいまだ残ってるんですけど、それがなくなったらもう一切売ることができない。おお、ね、貴重なやつを買わせていただいて。そうなんですよ。これアルケミストという名前をつけまして、無から有を生み出すという。で、私たちは全部自分の中にね、本来欲しいものも叶えたいことも全部自分の中に持ってるのに、それ忘れちゃって外側にこう求めるっていうスタンスが長く続いたんですけど、それを断ち切って自分の中から全部作り出すことができるんだよっていうことをサポートしてくれるオイルなんですね。なのでぜひ2024年使っていただきたいなと作ってみました。すごいいい香り。そう、いい香りなんですよね、これね、うん、本当に。マーコ先生の、うん、なんか SNS とかで、うん、マーコ先生がそのアロマの講習時々生徒さん募集されてるじゃないですか、うん、はい、でもいつも募集したと思ったら結構案外すぐ満員になって、うん、ね、うん、で多分参加したい人とかもいると思うんですけど、うん、その SNS 見てて私がいつも思うのは、うん、アロマのスクールって、うん、そもそもどんなこと、うん、鍵分け、私のスクールですね、うん、まずすごく大事なのはアロマを生き物として扱ってますかってところから始まるんですよね。で、よく同じメーカーのものを使ってます、うん、持ってますって言われる方が生徒さんで入られるんですけど、開けて嗅いでみたりとか、あと見た瞬間に全然私のと違うんですけどとおっしゃる方が多いんですよね。で、どうやって扱ってますかって聞くと、まあ物として扱ってるっていう、うん、そうすると雑になっちゃうんですよ、扱いがね。そうするとここに入っている子たちは、まあ、植物の本当に命の凝縮したものが入ってますから、うん、彼らは気がつくんですよね。これ雑に扱ってるなって。そうすると、香りも雑になるし、波動も雑になるので、その扱い方から、それと、垂らす時の、なんとか元って、私の年代って子供の頃とお料理になんいっぱい入れたんですよ。それの感覚の人って振っちゃうんですよ。ああ、ね。バサバサみたいな。振ると人間も振られたら嫌じゃないですか。この子たちも振られると嫌なので、うん、ゆっくりと斜め45度に傾けて、うん、出てくるまで待ってあげてくださいみたいな。結構衝撃なんじゃない？振ると痛むんですよ。そんな基礎から教えてもらえるんだっていうのと、そういう基礎があるんだって感じ？それと、あと嗅いでもらうんですけども、うん、じゃあ、あやちゃんに嗅ぎ方を。そう、なんかさ、ね、そう、嗅ぎ方がいつもさ、ね、なんか、気になるかも。はい、アメリカのメーカーさんですね、うん、私はメーカーを一社に決めてないので、うん、いろんなメーカーさんのものを使わせてもらってます、はい、そしたら時計回りに1、2、3、時計回りって宇宙プラスの方向右回りなので、そうです、そうです、はい、3回やったらこうつぼみがちょっと花開いたような感じ、うん、このまま花のとこ持っててかけます。これを見たんだ SNS で、何やってんだろう。そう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 、そしてこう鼻から入ったものって2つの方向に分かれるんですね、うん、ですごく波動が高いオイルはまずこの肺のとこに落とそうって意識して下の方に持っていくとすごいどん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 下がるんですよ。
で、これが例えば百貨店のとこに行って、ちょうど苦手な香水だなっていうとこにわざと立ってやってみると、人間の体ブロックがかかるので、ここで止まるんですよ。絶対入れちゃいけないって。だからみんな自然に息止めるじゃないですか。ああ。あれって肺の中に入っちゃうと、毛細血管通して体に全部循環されちゃうんですよ。人工の香料だろうが、自然のものだろうが、分子量、大きさが一緒なんで、入り方は一緒になっちゃうんですよね。だから自然に私たちとかだって、これ入れちゃいけないものってなると、ここから入れないんですよ。へぇー。そう。ちゃんと防御できてるんだけども、でもやっぱりこう、なんていうのかな、こう合成の香りにまみれた生活を私たちずっと送ってきますから、いい香り悪い香りの判断がつかないと、普通に吸ってしまう。血管の中に入れてしまう。ってことになっちゃうんですよね。なので、こう吸った時に、スッと入るかっていう。引っかかりがなく。ちょっとでも引っかかったら、ちょっとこれは違うかなって、こう省くってことも大事なんですよね。どうですか？あ、じゃあ入りました。うん、私めっちゃこれ入る。そしたら今度意識をこっちの上の方に、こう、脳に行かせる。で、脳に行った時に、頭から抜けていくオイルがいいんですよ。止まるんじゃなくて。まっすぐでもいいし、斜め45度後ろでもいいので、ふっと抜けていくオイルってすごくいいオイルなんですね。止まっちゃうよりかは抜けてた方がいい。感覚な、感じなんですけどね。ちょっと私、すごい入ってる気もするし、抜けてる感じもするんですけど。それがいいんですよ。他の嗅いだら違うのかな、もうここから入っていかないんですか。あ、そうなんだ。全然めっちゃいい香り。これが、ベルガモットっていうオイルを今嗅いでもらったんですけど。あ、じゃあこれは、私には合ったってことなんですか。あと、ここのオイルのメーカーさんの全部じゃないけれども、ベルガモットに関してはすごく波動が高いですよっていう。やっぱりオイルのメーカーって何十本何百種類って出してても全てがすごくパーフェクトに出てできてるわけじゃなくて、そのうちのいくつかが素晴らしくパーフェクトなものってあるんですよね。そういうものをチョイスしていくのがすごくいいんですよね。いや、これって人によって、私は今、いい感じだったけど、例えば人によってこのそれが苦手って人もいるし、います。柑橘系はおよそお子さんも大好きだし大人も大好きなんですけど、たまに特にベルガモットがハートチャクラを開くので、開く準備ができてない人は、私まだ開きたくないですって言って、ちょっとこれは苦手な香りですって言った場合もすごく多いです。習おうかなと思っちゃうぐらい。なんか今手のひらに垂らしていただいたじゃないですか。ベルガモットは絶対こういうとこには垂らさない。なんでですか？ここは角質層が厚いので、こう割と刺激的なものとか、あと紫外線に対して、敏感に反応するオイルでもここでシミにならないし、トラブルがないんですよ。で、ベルガモットは果物の中で一番繊細なんですね、エネルギー的にも。で、メディカル的にも柔らかい皮膚の上に原液垂らして紫外線を受けるとここ赤くなっちゃうので、足の裏と手のひらだったらば原液 OK なので、ここに垂らしておかない。いや、私ベルガモットが果物だっつうことすら知らなかったです。出回らないからね。ジュースになるからベルガモットって。ベルガモットって名前は知ってたんですけど、紅茶の香り付けでね。あ、確かにありますよね。そうなんです。なんかすごい匂い。使えることなかったのかな。そうかもしれない。なんかジュース出てればね、嗅ぐ機会もあるんだけど、ベルガモットって皮を剥いた瞬間、剥いた瞬間からすぐ酸化が始まっちゃうんですよ。すごくデリケートなので、ハートチャクラが動いていくので、この垂らした手を出て、蓋を開けた瞬間にふわっと妖精が集まってくるんです。リーディングチャンネルってこともまだあります。